こんにちは、プレコです。9月18日水曜日、時間は午後4時少し前ですね。午後のひととき、なぜかですね、今回はもう育成日誌24日目の、4本目になるんで撮ろうかどうか迷ったんですけどね、この様がね、ビーカーの上にね、しずちゃんが、ちょこんと青だけ乗っけてぼーっとしております。さっきからね、1時間ぐらいずっとこんな感じですよ。でね、頬杖をつく女ではないですが、頬杖をつく、ポリプというなんかタイトルが浮かんでしまいましてですね、今ちらっとね、ゆうたかが泳いでますけどね、なんか赤みを増してきてるよね。まあでも珍しく微動だにしないですね、しずちゃんね。相当接近しておりますけど、よしみさんも出てきた。よしみさん、いた。よしみさんはね、一番なんかあの餌に、ウーパールーパーの餌にこだわってるかなっていう感じですね。珍しく3匹とも映ったね。まあこのぐらいの夕方の時間が昼族と、深夜族の交差する時間帯ですね。だいぶ違うよね、こうやって見ると大きさね。青年ガルズはやっぱ顔だけ見たってね、よしみさんの半分ぐらいだし、あんたしずちゃんと比べると餌になってもおかしくない大きさだもんね。どうしようかな、ちょっとしずちゃんとか掘りながら、しずちゃんがあんまり落ち着いちゃってるんで、計測できればなーって。よっ、マウンペ難しいね。あーダメだ、行っちゃった。これだけ見るとでもあれかな、12、3は行ったよね。まあしずちゃんが逃げちゃったんで、物差しもそばに置いとかないとダメだね。今回は、これで終わりたいと思います。皆様素敵な午後のひとときをお過ごしください。暑いね、本当にね。はい、プレコでした。ではでは。